デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、必要な工具を準備します。以下の工具を用意してください。プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、吸盤、薄いプラスチック製のヘラです。これらの工具があれば、作業がスムーズに進みます。次に、Dell XPS15 の底面のネジをすべて外します。ネジは合計8本あります。トルクスドライバーを使って、慎重に外していきます。ネジを外したら、底面カバーを外すために薄いプラスチック製のヘラを使います。カバーを外すときは、周囲を傷つけないように注意してください。内部にアクセスしたら、バッテリーのコネクターを外します。これにより、作業中に電源が入ることを防ぎます。バッテリーは2つのネジで固定されているので、これを外して取り外します。次は、ディスプレイの取り外しに移ります。ディスプレイは、ヒンジ部分で固定されています。これを外すためには、ヒンジにあるネジを2本外します。その後、ディスプレイをゆっくりと引き上げて取り外します。新しいディスプレイを取り付ける際は、まずヒンジに合わせて位置を調整します。ネジをしっかりと固定してください。次に、ディスプレイのコネクターをマザーボードに接続します。この際、接続がしっかりと行われているか確認してください。すべての作業が完了したら、バッテリーを元に戻し、底面カバーを付け直す準備をします。ネジをすべて元の位置に戻し、カバーをしっかりと押し込んで固定します。もしこのプロセスが難しいと感じた場合は、私たちが提供している義務のない専門診断サービスを利用してください。ご自宅での集荷と配達サービスも行っていますので、電話不要、移動不要で安心してご利用いただけます。また、修理前の見積もり提供も行っているため、どのくらいの費用がかかるか事前に把握できます。最後に、ノートパソコンを再起動し、新しいディスプレイが正しく機能するか確認します。これで、Dell XPS15 の画面交換作業は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。